国民的作家山崎豊子、その珠玉の原作の中で未だ映像化されていない最高傑作、ついに映画化。沈まぬ太陽。国民的作家山崎豊子、未だ映像化されていない最高傑作、ついに映画化。この会社は何も答えてくれないんです。30年間企業の不条理に翻弄され続けても絶対に諦めなかった男。沈まぬ太陽。魂が震える。